次は楽々体操です。今回からお腹周りをすっきりさせる体操をお送りします。お腹の周りが気になりませんか？お腹周りすっきり体操を行いましょう。横になって行います。腹式呼吸を行います。手をお腹の上に当ててお腹の膨らみを感じながら行いましょう。鼻から大きく息を吸ってお腹を膨らませます。細く長く吐きながらお腹をへこませていきましょう。もう一度行います。大きく息を吸ってお腹を膨らませて、細く長く吐いてへこませていきます。ご自分のペースで何回か繰り返しましょう。はい、結構です。次はお腹ほぐしを行いましょう。両手をお腹に置いておへそを囲むように三角形を作りましょう。はじめは小さい丸からお腹の周りをマッサージしていきます。慣れてきたら少しずつ大きく回していきましょう。お腹の張りや痛いところがないか少し感じながら行いましょう。反対回しも行います。はじめは小さい丸からゆっくりと回して徐々に大きく動かしていきましょう。はい、結構です。次におへそのぞきを行います。膝を立てて行います。両手をお腹の上に置いて頭を少し起こしておへそを覗くように行っていきます。息を吐きながらゆっくりと頭を起こしましょう。おへそを覗く程度で結構です。ゆっくりと下ろします。首が痛い方は片手を頭の後ろに回して少し頭を支えて行いましょう。息を吐きながらゆっくりと頭を起こします。おへそを覗いてゆっくりと頭を下ろしましょう。何回か繰り返します。お腹に力が入っているのを片手で確かめながらゆっくりと行います。はじめはできる回数から少しずつ回数を増やしていきましょう。はい、結構です。腹筋を少し強くしてポッコリお腹を解消しましょう。